ニレ周平さんのサリエルの命題、講談社から出ています。今我々が直面しているのは近代医療が初めて直面する最大の危機と言っても過言ではありません。サリエルってどういう意味なんっていうことなんですけど、サリエルは神の命令という名の、アークエンジェルです。で、死を司ります。で、医療に通じ癒すものとされる一方で、一撃で相手を死に至らしめる強大な魔力、邪視の力を持つ打天使です。で、このサリエルっていう名前がついた新型インフルエンザウイルス、そのウイルスがもたらす命題、判断とはっていうね、なかなかね、ちょっと重たい小説なんですね。で、あらすじです。東京オリンピックを目前にした日本、もう超近未来でございます。研究者の笠井は東アジアウイルス研究センターからアメリカアトランタにある CDC 疾病管理予防センターに派遣され、日々インフルエンザウイルスを研究しています。突然、日本に呼び戻された笠井は上司からインフルエンザウイルスの研究が生物兵器としてみなされると研究の中止、イコール首を通告されるんです。名誉理事長の八重樫の命令でした。八重樫はこの先、学信委員長や文化勲章を狙っているので、生物兵器イコールテロにつながるような研究を認めなかったんですね。で、同じ頃、秋田県の山間部の乾村に住む野村は今年70歳を迎えます。野村も八重樫によって人生を閉ざされた一人でした。新聞を読んでいると八重樫の生い立ちがエッセイ風に連載されている記事を見つけます。そして当時のことを思い出します。野村が30歳で当時助手でした。で、互いに思いを通わせている女性がいたんですね。両家の子女であり、東大に転じてきた紀美子さん。野村が幼馴染の記者に頼まれ、グラビア写真が多く載っている週刊誌に記事を掲載しました。それが教授八重樫の耳に入り、地方の大学の助手として飛ばされたのです。しばらくは紀美子との手紙のやり取りをしていましたが、だんだんと途絶えるようになり、最後の手紙には、学生運動に参加し、逮捕された男性と交際していることを親に咎められ、これは野村のことなんですけどね、八重樫と結婚することが綴られています。その後野村は助手のままで助教授にもなれず、研究論文を送っても不採用になるばかりでした。これも実は八重樫が手を回していたんですね。そんな野村は世界中のウイルス研究者が情報交換を行うサイトで教授と呼ばれ、若者に適切なアドバイスをしていました。ある日、サイトにアクセスすると未読のファイルがあります。タイトルはサリエル。開けて読んでみると極めて感染性が高く毒性の強い新型インフルエンザについての研究報告書だったんですね。野原はプリントアウトしてサイトでもう一人の教授と呼ばれているレイノルズに見解を聞きたくて送ります。しばらくしてレイノルズから連絡があり、ニューヨークに野原は会いに行きます。そこで見たものは、レイノルズが人工的に作ったサリエルでした。実はこのレイノルズ、前立腺がんにかかっていて余命がわずか。このサリエルに人々が次々に感染し亡くなっていくと、人はどんな行動をとるのか、政治を司る者はどんなアクションを起こすのか、人間の本性がすべてあらわになるその時をこの目で見たいと野原に告白します。野原はある決意をするんです。そう、レイノルズは野原にね、このサリエルを拡散してほしいって頼むんですよ。怖いですね。でも、野原はね、あの男にサリエルをと思うんですよ。あの男、そうです。この話の流れからいくと、八重樫です。で、八重樫はと言いますと、毎年、勤労感謝の日を挟んで一週間、両親の墓参りのため、実家がある黒川島に、この離島なんですけども、帰ります。で、黒川島は過疎高齢化が進んでいる島です。八重樫は島で唯一の雑貨店から、アメリカから自分宛に来た封書を開封します。その夕方から大型低気圧で3日間、島には定期便が来ず孤立してしまいました。3日後、定期便が来ると、島の、
島に住んでいる島民がね、全員新型インフルエンザでの死亡が確認されます。それを知ったレイノルズから野原に電話がかかります。離島で隔離されていたためにパンデミック、まあ、広範囲に及ぶ流行病っていう意味ですね、にならなかった。もう一度サリエルを使いたい。野原にアメリカに来てサリエルを持ってきてほしいと懇願します。もうレイノルズは、末期で、病院で入院しててですね、もう自分ではね、サリエルを取りに行けないんですね。で、野原に頼むんですよ。で、一旦、レイノルズに野原は承諾します。しかし、アメリカには行きませんでした。そして、野原自身も肺がんにかかっていて、余命はわずかだったのです。黒川島の新型インフルエンザから2ヶ月半、宮城県の山間部、鈴森町で第二のサリエルが発症します。それも、黒川島のウイルスが進化したものでした。病院に運ばれて間もなく、脳症の症状が出ます。ことは政府官邸にも知らされます。日本にはインフルエンザの特効薬トレドールが150万人分備蓄されています。副作用の危険を伴うので製造、販売には至っていません。鈴森町の病院で院内感染者が出たと報告を受けます。即座にトレドールが配布され服薬します。そして近隣の市内でもサリエルが発症。トレドールが150万人分しかないことで首相官邸では大激論になります。限られたトレドールを配布する基準はどうするのか。実は厚生労働省はパンデミックワクチンの接種順位の考え方について見解を出しているのです。まず新型インフルエンザ患者の診療に直接従事する医療従事者から順に接種を行うこととする。一般人においてはどうするのか。人命の重さを国が決めるのか。次世代を担う者からという意見に対して高齢者を見殺しにするのか、有権者から見放されては票が取れないなど罵声が響きます。今の医療制度では国の赤字が増え続けるばかり。トレドールの配布を皮切りに日本の医療制度や社会保障制度そのもののあり方も議論に発展します。政府の記者会見ではパンデミックワクチンについての質問が相次ぎます。このまま新型インフルエンザ、サリエルは都市部にまで広がっていくのか、政府はパンデミックワクチンについてどう対応していくのかっていうところが読みどころになります。読んでの感想なんですが、まあ、あらすじね、これものすごい長くなってしまったんですけど、まあ、サリエルが発症する過程をね、まあ、ちょっとね、丁寧に説明したいなって思ったんですよ。まあ、いやはや、こう、私はね、これ一気読みでした。で、与党の若手議員と熟年議員とは意見が対立します。で、薬が限られていて、孫か自分かどちらかしかに渡らないとすれば、それは孫を優先するってね、熟年議員も理屈では分かってるんですが、さて、有権者って考えると、まあ、高齢者を切り捨てることはできない。自分の政治生命が終わってしまうから、まあ、そういうところでの大反対なんですね。で、そしたことは日本の医療制度の矛盾と社会保障制度が破綻してしまう前に見直しが必要なのではないかというね。まあ今日本が直面していて、見てないふりを、まあ見ないふりをしている案件が取り上げられてます。いつでも起こりうる問題提起がされていると感じました。まあまあこのね、サリエルは、鳥のね、インフルエンザもね、関わってるんですよ。だから、一応この本の中では、その、黒川島からの野鳥が、こう、感染原因ではないかっていうふうには書かれています。でね、議論の中で、たった2週間のオリンピックに予算以上に膨れ上がった経費をかける必要が本当にあるのか、そのお金でトレドールを作った方がいいんではないかっていうね、この箱物行政に対する疑問もね、炙り出してるんですね。で、まあ本当にね、サリエルが鈴森町で発症したのは野鳥が原因だったのか、それとも実は野原が、そこがね、曖昧だったのがね、私の中ではね、読み終わった後にすんごいこう、もやもやしたところではありました。で、このお話に出てくるパンデミックワクチンに関する厚生労働省の見解っていうのは本当に出されています。私調べてみたらね、載ってたんですよ。で、どういう順位でこのパンデミックワクチンを、接種するのかっていうのも書いてあります。興味のある方は、厚生労働省パンデミックワクチンってね、検索すると出てくるので、見てみてください。で、この著者のニレ周平さんですが、1957年の岩手県生まれ、慶応義塾大学の大学院を修了しています。1996年に、アメリカの企業在職中に執筆した C の福音がいきなりベストセラーとなり衝撃のデビューを飾ります。
翌年より執筆に専念し、時代を先取りしたテーマと幅広い作風で常に話題作を発表し続けています。著者は、この C の福音をはじめとする朝倉京介シリーズ、マリアプロジェクト、フェイク、Once Upon a Time in Tokyo、プラチナタウンなど多数ございます。